し、無駄足か。来るのが遅かったみたいだな。お嬢様も随分と早起きなこった。さっすね。いや、待ってください、ボス。あいつじゃないっすか？おお、間違いねえ。あっちからのこのこやってくるとは、運がいい。エルマイト旅団の連中だ。悪いことを企んでるみたいだぞ。あなた、誰？風前家に雇われたわけじゃなさそうね。は確かに風前家から金はもらってねえが、お前をさらえば、風前家が身の代金をたんまり払ってくれるだろ。人さらいだったのか。旅人、ドニアザードを守るぞ。考えたことなかったのか。あんたらじゃかなわないような同業者がすでに風前家から金をいただいてるってことに。お前はディシアか。死霊の獅子ディシア。どうりで傭兵界隈で長らく名を聞かなかったわけだ。まさか鎖に繋がれてたとはな。失礼な発言は慎んでもらえるかしら。ディシアは私たち風前家に恩があって協力してくれているのよ。大丈夫ですよ、ドニアザードお嬢様。ただの傭兵同士のちょっとした牙の見せ合いですので。剣を打ち合った瞬間、彼らは本性を現します。もう長いこと姿を見てなかったし、剣の腕も錆びきっとるんじゃないか。過剰な自信は足をすくわれるぞ。旅人、ドニアザードお嬢様を連れて先に行け。いや、相手は複数だ。オイラたちも残って手を貸すぞ。そうか、確かにそうだな。わかった。ディシア、くれぐれも気をつけて。これが私の仕事です。問題ありません。それよりも自分の身を守ってください。片付いたら探しに行きますので。激しく動きすぎただけよ。いつものことだから。本当に大丈夫かよ。しばらく休めば大丈夫よ。それよりもディシアのことが心配だわ。私のわがままのせいで。そうだ、安心しろ。お嬢様、旅人、ここにいたのですね。デシア、もう終わったのか。周りに共犯者は、もしくは誰かにつけられなかったか。デシア、あなた腕が。ああ、これでしたら大丈夫です。ただのかすり傷ですから。普段ならあんな連中の攻撃を食らわないのですが、新しい体験にまだ慣れていなくって。よく見せて。いえ、問題ないので気にしないでください。傭兵はお嬢様が思っているほどやわじゃありませんよ。それに新しい体験って、今まで使っていたものはどうしたの？おう、そのまあちょっと金欠で売っちゃったんです。たまにあるんですよ、こういうの。もしかして最後の舞台を設置するときに使ったあの出所不明のお金って。いや、
そのドニアザードお嬢様を泣かすつもりはなかったんですよ。まさか雇用主を泣かせたからって言及なんてことはありませんよね。雇い主を泣かせたところで給料は減らないわよ。でも武器を無断で売ったり、私のために怪我を負ったりした点は評価の参考にしないとね。それはあんまりですよお嬢様。本当にありがとうティシア。お、いえ、そんなこと言わないでください。デレショーなんで、なんだか恥ずかしくなってくるじゃないですか。ドニアザード、また気分が悪くなったのか。お嬢様、まさか具合が。旅人、しばらく彼女を休ませてあげてくれ。私は待ち伏せをしている共犯者がいないか少し周囲を見てくる。みんな迷惑かけてごめんね。